はい、皆さんこんにちは。こんにちは。イヤホンのりょうたです。アベッキーです。アベッキー、アベッキー、イエーイ、はい。アベッキーって何の担当？僕は一応ウェブの担当ですね。担当、はい、イヤホンの秋葉原店の、秋葉原店じゃないな、秋葉原の事務所のウェブの部署のスタッフです。そうです。はい、前はね、店頭にもいましたけどね、はい、リユースの方で、はい、最近あの年末ぐらいからウェブ系のことやってもらってますけれども、はい、あのね、アベッキーは、まあ、動画に登場するの初めてなんですけれども、もうね、散財癖がちょっとひどい人で、いやいやってことないと思う。いやそんな買ってないですよ。まあね、そんなこと言いながら、今目の前にあるこの赤毛の Y50BT 買っちゃったんじゃないですか、これ。買っちゃいましたよ。買ったんでしょ。新年一発目に買ったんですよね。買っちゃいました。なんで買ったんですか。なんとなくです。動機、なんとなく、はい、そんな感じで物を買っちゃう人なんですけどね、はい。まあ、真面目に言うと、まあ、Bluetooth、はい、っていうのが一つと、あ、Bluetooth がついてる、物が欲しかった、欲しかった、まあ、で、軽いヘッドホン、うん、比較的軽いですよね、うんうんうん、これ。はいはい、そうですね。で、まあ、音もいい、うん、っていうの。いや、音はね、いいよ、めちゃくちゃいいよ。いいんですよ、うん、いいんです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 。え、でもなんか端的に言うと、手軽に使えていい音のワイヤレスヘッドホンが欲しかったってことですね。なるほど、なるほど。はい、で、まあ、安いんです、これ。結構意外と安いよね。ワイヤレスヘッドホンで、このぐらいの音質だったら安いのかな。そうですよね。1万5000円オーバーぐらいで買えますからね。大体ね。もう買うしかないと。そうですよね。まあ、2万円超えてくるようなものがね、音質が良かったり、品質が良かったりってなると、増えてきますけど、赤毛ブランドで、この価格で。しかも Y50 って、もともとあの1万、アラウンド1万5000円のヘッドホンの中で、はいはい、あの雑誌とかでもすごいやっぱ音質評価が高いですよ。雑誌、なんかの雑誌の企画でも1位、うん、あのモノクロさんの、ね、そうそうそう、企画で、Y50 自体が、アラウンド1万5000円ヘッドホンの中ではダントツに音がいいという評価を受けてましたから、それのソワイヤレス BT ですから。そう、もういいに決まってんじゃないですか。当たり前じゃないかと。当たり前だよ、買わないやつだよ。そこまで言う。まあ、本当に初心者の方にも買っていただきやすい商品なのかなとは思うので、うん、そうですね、あの一般的に、ね、そのイヤホンとヘッドホンにかけられる金額を、まあ、皆さん聞くと、イヤホンに対して大体ヘッドホンの方が 1.5 倍ぐらいのコストは出せるっていう方が多いみたいなんですよ、うん、だからまあ、イヤホンなら1万円までだったら出せるなっていう方は、ヘッドホンでも1万5000円ぐらいまでだったら感覚的に出せるかなっていうのがあるみたいなので、そう考えるとちょうどいい価格帯。そうなんです。しかもね、最近だとあの iPhone から今度次のやつからイヤホンジャックなくなるんじゃないかみたいな噂がね、出てますか。出てます。そう考えるとこれからね、ワイヤレスヘッドホン需要がもっともっと伸びると思うんですけど、はい。ではで、アベッキーが今からなんと開けちゃう。なるほど、開けちゃいましょう。じゃあアベッキー買ったのはこれブラックですね。ブラックです、はい。 Y50 にもあるカラーですね。どうした、カッターが、カッターがこれ、歯が出てこない。あったあった。りょうたさん、これりょうたさんに貸してもらったカッターです。ちょっともう、もう一個のやつ取ってきたら、いきますか。いきましたね。よいしょ。はい、来ましたよ。あ、この裏にね、保証書がね、ついてますけどね。入ってます。1年間保証です、はい、うん、サクサクと出しましょう。よいしょ、よいしょ。これでもね、Y50 は、僕も昨日ね、いいイヤホンの店頭にちょこっと立ってる時に、Y50 の説明とかね、Y50BT の説明とかしてたんですけれども、もうね、Y50BT は Bluetooth ヘッドホンの中でいっちゃう音いいんじゃないかなって、言ってもいいぐらい。ちょっと言い過ぎかな？まあ、でもそれぐらい音いいです。価格で考えればすごくコストパフォーマンスが高いと思いますね。ぶっちゃけて言うと、Y50 より Y50BT の Bluetooth のその無線で使った時の方が音いいんじゃないかなと思うんですよ。来ましたね。かっこいいですね。真っ黒やね。マットブラックなんですよね。この、はい、マットな感じなんですよ、ロゴが、うん。これがいい。僕は好きです。もともとあの Y50 の空張りの中ではブラックが唯一こういうマットな仕上がり。そうです。あとはなんか光沢のあるような感じのロゴデザインだったんですけど、うん、こっちちょっとマットな、そうです、大人っぽい、はい。で、Y50BT 自体3色の展開なんですけど、ブラックは普通の Y50 と同じ色で、で、あとブルーと
シルバーっていうカラーリングが Y50BT についてはあって、 Y50BT は全部実はマットなんですよね。そう、マットカラーなんです。お、付属品です。付属品がポーチ。ポーチこれいいよね。いいですね。結構ね、見た目の割にね、袋の生地が厚めなんですよね、実は。なのでダメージも吸収してくれそうですし、クッション、うん、クッション素材、クッシュシュクッシュクックッション素材、クッション素材になってます。クッション素材ね。でこちらコードですね。はい、よいしょ。何種類か2本かな。2本あります。はい、でこっちが充電用の USB、はい、あ USB ですね。ワイヤレスですからね。これは充電バッテリーがいりますからね。はい、と有線でも聞けるように。そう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 、ミニミニのこれいいところですよ。割とよくワイヤレスヘッドホンの問い合わせで多いのが、これバッテリーなくなったらどうしたらいいんですかとか、有線では使えないんですかっていう質問が来るんですけど、 Y50BT、有線でも普通の要素にヘッドホンとしても使えますから、もしあっちゃ今日バッテリー充電してくるの忘れたから電源入らねえやっていう時もケーブル持ち運んでれば使えます。普通のヘッドホンとして使えます。まあ、この点は Y50 とまあ一緒っちゃ一緒なんですけど、そうですね、これねよく話すんですけど、実は Y50 よりちょっと重量感あったりすることからなのか分かんないですけどね、うん、音が違うんですよ実は有線で使っても、なんかねちょっと音が重厚というか、うん、Y50 ノーマルの方が若干音がソフトなんですよね。なるほど。少しこう重厚な音が Y50BT のその有線と比べても、Y50BT の方がちょっと重めの音が鳴るかなという印象はありますね。ちょっと楽しみですね。はい、これは有線の状態の聞き比べっていうのもね、一回 Y50 とやってみてもらうのも面白いかもしれませんね。はい、一応側面なんですけども、はい、こちらボタンがついてます、はい、そうですね、まあ、一応ワイヤレスなのでね、はい、でここマイクついてます。はい、大事ですよ結構マイク、通話ができる iPhone で、うん、ここでもう通話が受けれる。そうなんですよね。ここで話せる、はい、何もいらない。何もいらないよね。なんならこのヘッドホンで受話できますからね。電話かかってきてピッて出て、でもしもしって言える。まあ今ちょっとまだ日本ではね、あんまりハンズフリーって受け入れられてないっていうか、変な人に見られちゃうんでね。そうそう、道端で突然喋り出す人とかいたら、まあえってなるけど、よく見たらああ電話してんのかっていう感じの時もね。なんかもう海外だとそういう人たちは普通に見るみたいなので、もう日本でもだんだん浸透してくるのではないでしょうか。まあ Bluetooth 主体になってきたらそうなりますよね。一応各種説明書ですかね、はい、あります、まあ、あんまりね日本語で書いてるものがないんで。ないです。まあ、正直見なくても大丈夫なんですけどね。ほとんど英語なんですけど、はい、一応イラストもついてるので分かりやすい、はい、言葉が分かんなくてもなんとなくどこが何を意味してるかとかね、折りたたみ方とか書いてますね。書いてます。はい、では、はい、音質の方に行きますか。行きましょうか。音質面で言うとそうですね、 Y50 自体が低音の量感、まあまあ程よくある感じで、まあ、DJ 用ヘッドホンとかね、うん、そのなんだろう、4,000〜5,000円ぐらいまでのヘッドホンにありがちな、そのとりあえず量感がある、おなんかパンチが効いた低音っていうよりは、低域の解像感とか、広域の伸びとかも割とこう赤毛らしさが感じられるような音なんですよね、うん、Y50 自体は。まあ、それ の、 ワイヤレス版でもうちょっとなんだろうな、中低域に重みが出たような音。なるほど。かなと個人的には思ってます。ちょっと聞いてみていいですか。はい、どうぞ。あとね、Y50BT のちょっとすごいところは、コーデックって言いまして、よく皆さん Bluetooth のバージョンがすごく気になったりとかねする方多いと思うんですけれども、音質の部分で実はそれ以上に大事なのが、その音声データを飛ばす時のコーデックなんですね。で、一般的に Bluetooth のその音声を飛ばす際のコーデックで一番たくさん出回ってる、最低限のものっていうのが SBC なんですよ。で、SBC は圧縮をします。例えば、16bit44.1kHz、みたいな CD クオリティそのままで入ってるようなデータの場合は圧縮してしまいますから、これがいわゆる Bluetooth で音質劣化がっていう部分になってくるんですけれども、 SBC より上のものに AAC というものもあって、これは iTunes でも採用されてる圧縮方式ですね。AAC が一般的に、高音質版って言われてます。で、 AAC にも対応しております。例えば iOS の端末、iPhone とかは AAC に
対応しているんですけれども、さらにその、まあ、上といいますか一番高品質な Bluetooth のそのオーディオコーデックで、AptX というものがありまして、この AptX が実は CD クオリティまでのものを非圧縮で飛ばすことができるというコーデックで、なんと Y50BT はこの AptX に対応しております。しかしですよ皆さん、 iPhone は現在 AptX には対応しておりませんので、 iPhone で使う方には全く恩恵がございません。で iPhone なんです。はい、そうなんです。だからまあ CD クオリティをねもし入れてる方の場合は圧縮されてしまいますけど、でもじゃあそれで音悪くなるのかっていうところですよね。大事なの試しましょうか。はい、ぜひ聞いてみてください。今回、はい、LMFAO のパーティーロックアンセム、はいですね。はい、試してみます。何系ですか。結構これは EDM に入るんですかね。あ、 EDM ですね。なるほど、低音の強い音。いや EDM ぴったりじゃないかな。よいしょ。皆さん、あの AptX ね採用してる機種ハードって、まあ、まだまだ少ないんですけれども、例えばAK380 とかね、AK320 みたいな、まあ、Bluetooth をおよそ使わないかなっていう機種なんですが、ファイルド対応のプレイヤーでいうとあのあたりが対応してたりしますね。まあでもね、実際Y50BT 僕も何回も視聴したことありますけど、本当にね、あれ有線より無線の方が音良くなるんかなみたいな、まあ、錯覚かもしれないけど、でもでもワイヤレスの方がちょっと音いい感じじゃないかなっていうような感じ方をする時もありますね。それぐらい、まあ、劣化してるぞっていうのはねあんまり感じませんね、正直。ですから、まあ、Bluetooth のねヘッドホンをもう本当に使う前からですね、いや音悪くなるだろうというふうにあんまり思い込まずにですね、とりあえず試してみるのもいいんじゃないかなと思いますね、正直。これすごいですよ。すごいいただきました。すごいですよこれ。どんな風にすごいですか。まず、はい、やっぱり一番印象に残るのは、うん、低音低域の、うん、ボワンボワンっていう広がり、うん、低音の広がりが、うん、まず一番最初にドンってきます。低音の圧がボンとくる、はい、あーすごいって、うんうん、もうすごい、うん、低音やべ、うん、で大体低音がすごいヘッドホンイヤホンって、うんうん、中域小域がちょっとこもり、うん意味になるんですけど、わかりますわかります、はい、これに関しては、うん、もう綺麗、中高域もちゃんと綺麗に、そうですよね、クリアに聞こえます、うん、でボーカル入ってるんですけど、はい、ボーカルが一歩前に出てるような、うん、耳に近い感じ に聞こえて、はい、で、まあ、低域はなんて言うんでしょう、下からこんな感じでいて、うん、ちゃんとこうじゃあ低域が下にあって下から来るみたいな、ちゃんとにセパレーションはなってるのかな、うん、とは感じます、ね、うんうん、でまあ周りの楽器の音もボーカルより一歩引いてるんで、うんうん、ボーカルが聞こえて、でその周りで中域の楽器、まあこれに関してはシンセサイザーみたいな音が鳴ってて、うんうん、で低域が下でちゃんとに支えてくれてるっていうイメージですね。まあ一言で言ったらすごい、もうでも音いいよね。いいですね。本当にびっくりするぐらい。僕あんまりその Bluetooth のイヤホン、ヘッドホンってそんなに好きじゃなかったんですけど、うんうん、これに関しては本当に評価できる製品だなと感じました。そうですね。つ、うん、け心地とかどうですか。あ、もうクッション柔らかいので、これは長時間つけてても全然大丈夫だ。これはね、あの Y50 でも評価されてたポイントなんですけど、妙につけ心地いいんですよ。これいいです。なんかね、この一個前の世代のやつぐらいからそう感じてたんですけど、なんかつけたくなる。ああ、つけ心地が良くて、こうなんか、まあヘッドホンだしつけてるって感じするから、せめてこうつけ心地楽にしてほしいっていうところをさらに飛び越えてつけたくなるフィット感。うん。なんかね、うん、気持ちいい、つけてると、うん、気持ちいいです、うん、そうあのヤクシーってヘッドパッドあるじゃないですか、うんうん、はいはい、あんな感じでもちもちしてる。なんかね、こうすごい質感がいいよね、うん、本革じゃないけど、そのプニプニしててクッションのバランスと肌触りとかもすごいいいし、うん、ヘッドバンドのそのヘッドクッションのところもすごく質感がいいから計算されてるよね、これね。これもうなんか正規品でこれできたら本当にいいものだと思います、うんうん、そうですね、交換したくないっていうか、うん、これでこのままでずっと十分着たいって感じだね。有線で試してみますか。はい、ぜひ。じゃあちょっと有線で、はい、これ
れね、個人的には無線の方がいい感じだった気がするんすよ。まあ、でもね、実際あの Y50BT はね、ぜひ一手間かかりますけど、店頭でもし聞く機会があったら無線でぜひ聞いてほしいですね。普段使ってるそのスマホとかで聞いてほしい。有線にすると定域の量がちょっと減りますね。あー、なるほど。だからまあちょっと Y50 っぽくなるのかな、普通の広域中域のクリアさは全然変わらないんですけど、うん、ちょっと支えてた定域の圧の量がちょっと減る感じはしました、ね、もう今聞いたばっかなんで、それは絶対に言えます。ほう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 。じゃあやっぱりその無線にすることで何らかの力が働いてちょっと定域は増えるけど、どうなんですか、その良し悪しで言うと。僕は無線の方が好きですね。僕低音が好きなので、無線で聞いてる方がまあ楽しく聞けるのかな。まあでも無線で聞いてても低音多すぎっていう多さじゃないよね、普通に適度な量なので、うん、だからまあ EDM 聞いててっていう時にそうなんで、別にあのポップスを聞いてもアコースティック系を聞いても何でもかんでもガッシャンガッシャン低音が出るっていう感じでは全然ないので、程よい低域の量なので普通に聞けますね。そうですね。だからまあ Y50 をね聞いたことある方であれば、無線の Y50BT に関しては無線で聞くとその Y50 に比べるとちょい低域の圧とか量感が増えるかなっていうぐらいですね。これいいですね。無線いいですね、これね。無線で聞きたくなるよね。これいらない。はい、はい、どうですか、お正月一発目からした買い物は良かったですか。いい買い物しましたね。幸先いいですよ、これは。幸先良かったですか。もうこれはあのおみくじ引かなくてもこれが大吉ということでね、良さそうですね。全然いいですね、これは大吉ですね。やったぜ。はい、というわけで、アベッキー新年一発目の買い物、なんかこんなことするとね、アベッキーの買い物企画とかってなんか週1とか月1でやりそうな気しますけど、まあそれは分かんないけどね。あ、ワンチャン。はい、まああの更新のねペースとか、まあ、実際この2人でまた動画やるか分かりませんけれども、とりあえずはい、あの年始に結構ね話題になってる機種、アベキー買いましたのでご紹介を、はい、させていただきました。参考になりましたでしょうか。はい、はい、というわけで、終わりましょうか。はい、はい、イヤホンのりょうたとアベキーでした。はい、ありがとうございました。バイバーイ。さよなら。